皆さんこんにちは、魔法使いリリです。今回はいつもと画角が違うんですけれども、初めての料理をメインの配信にしてみたいと思います。今回ご紹介するのは、風邪の時とか体調不良の時に私がよく作っているサムゲタン風のレシピです。本格的なサムゲタンとは少し違いますが、家にある材料で簡単に美味しく作れますので、体調不良じゃなくてもこれから寒い季節ですので、ぜひ作ってみてください。それでは必要な材料を紹介していきたいと思います。今回はいつも私はアラジンの煮込み機能を利用して1人分とかをパパって作ることが多いんですけれども、今回は皆さんが参考にしやすいように鍋で作りたいと思うので、2人分ぐらいの分量で作っていきます。で、サムゲタンといえば、鶏肉だと思うので、今回は鶏の手羽中を使っていきます。手羽中じゃなくてもも肉とか骨付きじゃない肉でもいいですし、ささみとか手羽先とかいろいろありますけど、どれでも大丈夫です。あと鶏肉じゃなくてもホタテで作っても美味しいので、本当に何でも OK って感じです。それから材料は玉ねぎですね。玉ねぎこれ半玉なんですけど半玉しか家になかったので半玉なんですけど、分量に関しては一応レシピを書きますが、正直ちょっと前後しても問題ないです。で、玉ねぎがない場合は長ネギで作っても大丈夫です。で、あとは長芋で、長芋はですね、これすりおろして使うんですけど、とろみがつく感じでいい感じなので、私は長芋を入れるのが好きですが、里芋を入れても美味しいです。里芋の場合は普通に皮を剥いて一口大に入れて煮込むってだけでいいので、里芋でもおすすめです。あとはちょっと少量の白米ですね。白米ですがもち米を使っても大丈夫です。うちは家に白米しかなかったので白米です。で、あとはニンニクと生姜で、そうですね、生姜水につけた方が長持ちするので、いつも水につけてるんですが、生姜とあとニンニクですね。どこ行ったかな、ニンニクあ、いたニンニクです。ニンニクを入れます。これは2かけぐらい入れます。もっと入れてもいいですけど、お好きな量入れてください。あとは、私はこちらのね、鶏ガラスープの素を入れてますが、何でもいいんですけど、こういうのを入れるとより美味しくなりますで、それであと栗ですね。栗むき栗を2袋ぐらい入れようかなと思います。で、それからこれ家にあれば夏目、家にあったので夏目を入れたいと思います。夏目じゃなくても松の実とか、あと普通にナッツ類とか何でもいいんで、薬膳っぽいのを入れるとそれらしくなるのでぜひ家にあれば入れてみてください。あとは普通にお塩と胡椒とか、あと私の場合は最後に菊芋パウダーを入れるのが好きです。ってことでね、これは便秘とかしやすい方にすごく良くて、水溶性食物繊維をね、簡単に摂ることができますので、もし便秘とかで悩んでる方はなんだこれ菊芋パウダー、飲み物とかスープとかいろんなものに入れて、割と香ばしくなる感じの味になるので、入れてみたらいいんじゃないでしょうか。よかったら試してみてください。ということで、全部紹介したかしら全部紹介したはずということで、お料理を始めていきたいと思います。それではよかったら最後までご覧ください。まず野菜たちを切っていきます。玉ねぎは皮を剥いて薄切りに。私はかなりめんどくさがりなので、ボウルなどは使用せずに直接鍋にポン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 入れていくスタイルです。続いて生姜は皮を剥いて千切りにしてください。このサムゲタンは、かなり適当な分量で作っても大丈夫ですので、私は結構生姜は多めに入れる方が好きです。風邪をひいている時や寒い日などはやはり生姜を多めに入れた方が体が温まるので、そうしてみてもいいんじゃないかなと思います。ニンニクは皮を剥いて半分に切って芽を取って潰す感じで大丈夫です。
長芋はすりおろすとかなりとろみが出て本格的なサムゲタンっていう感じになるので、すりおろすのがおすすめです。面倒な場合は一口大に切ってそのまま入れても大丈夫です。私はすりおろすのがかなりめんどくさいと思うタイプなので、今回はフードプロセッサーを使ってすりおろしていきます。このフードプロセッサー実はムーミンなんですよ。かわいいですよね。鶏肉を含め今までの材料がもう鍋に入っていますので、ここに洗ったお米を入れていきます。ここで水を入れていきます。私の場合、鶏ガラスープが液体なので、水の量を 600ml ぐらいにしていると思うんですけれども、粉状のね、鶏ガラとかだともう少し水を入れてもいいんじゃないかなと思います。今回はナツメとむき栗を入れていますが、手軽に手に入るものとしてね、むき栗だったりナッツ類とかを入れるといいと思います。で、適当に塩コショウをして、私ね、昔電動ミルに憧れていたんですよ。ほら、料理上手みたいな雰囲気出るんじゃないですか？そんなことないですか？お気づきの方もいらっしゃるかもしれませんが、実は鍋もムーミンなんですよ。で、このムーミン鍋に入れたね、具材たちを加熱して沸騰したら弱火にして蓋をして30分ほどコトコト煮込む感じです。